その問題解決に向けて動き出す様子がなかったんですよ。で、じゃあ私はどうしたかというと、とりあえずアナウンスを聞きながら、たまたまその時は携帯でメールを書いていたのか何かその文章を打っていたので、とりあえず打っている文章を保存してスマートフォンをカバンにしまい、で落ちないようにファスナーを閉めして荷物を、確認して手に持ち、ホームの階段を上り、して改札に向かい、して、まあ、電車が止まるということですが、まあ、再開予定に再開される保証もないので、なんとかしてこの時間にここまで行きたいんですけども、どういったルートがありますかと。あの検索アプリももちろん ありますが、とはいえ、運行状況が変化しているので、まあ、アプリで確認してもそれが止まっているかもしれない、その路線が止まっているかもわからないので、じゃあもう最新情報は職員さんに聞くのが確実だろうということで、で改札へ行き、で今ここがこの電車が止まるということですが、この時間にここへ行こうと思ったら、どういう方法がありますかというふうに確認したところ、行き方はこれとこれとこれがあります、で一番確実なのはこれですというふうに教えてもらって、じゃあその電車で間に合うかどうかを、時間的に間に合うかどうかを自分の手元でスマホで確認して、で目的の時間に、目的の場所に行けるという確認が取れたので、それで、ホット胸をなで下ろして、目的のそのホームで電車、新しく見つけたその移動ルートのその電車を待つというところまで、多分時間にして 2,3 分かからないぐらいで終わるんですけども、さっと電車、ホームの階段登って改札へ行って、で改札で少し話をしたら、こういう方法がありますよってということで、あっという間に問題が解決するんですが、じゃあ問題解決して、ああよかったと思って、もともといた駅のホームを見てみると、ほぼ全員がそのまま同じホームで呆然としているということで、おそらく皆さんまだ悩んでいるんだと思うんですけど、悩んでいたんだと思うんですけど、で相変わらずいろんな不平不満の声が離れた場所まで聞こえてくるという、そういうことを経験しました。で、でまあ私の後にだいぶ時間が空いてから、まあ私がその駅で職員さんと話をして、で話が終わった後に振り返って、少ししたら2人目の人がやってきて、何かその駅の職員さんと何か話をして相談してましたけども、まあそうやって1人2人とやってきて何らかの行動を起こす人たちはいましたけども、ほとんどの人たちは行動をせず、おそらくまあ様子、見た目、雰囲気だったり、あるいはその飛び交う言葉だったりを観察していると、ほとんどの人は問題解決に向けた思考ではなくて、その驚きや不満、感情を表現しているだけという人たちが多く見受けられました。で当然そこで不満をこぼしたところで、電車が止まって不愉快だから電車を動かしてくれと言ったところで、まあ、動くわけがないし、万が一動かしますと言われても困るし、
悪天候で危険だから電車を止めますと言っているのに、それをあなたが文句を言うので仕方がなく電車を動かしますと言われても困るわけですよ。じゃなくて、じゃあ電車が動かないということであれば、じゃあどうすれば問題が解決されるのか、近い場所ならタクシーで移動するのか、あるいは目的の駅、行き先の人に電車が遅れるので、予定していた時間に到着できませんと、しばらくお待ちくださいと連絡をするのか、何らかの目的達成のための行動というものがそれぞれにあるはずなんですが、どうも見ていると多くの人がその驚きや不満といったその感情を、その感情に飲まれている。でその状態で思考停止したまま、で実際の行動も止まっているという人たちがたくさんいました。だから悩まないためには